おはようございます。大人水族館のしゅんです。我が家のポケモングッズコレクションにですね、新たな仲間が加わりましたので、ご覧ください。どうぞ。どうやって開けるの？わかる？何か？わかんない。売ってなかったやつだ。そう、今日発売したんだ。これね、もう前のやつだ。そうか、もう買えないやつ。ビジュマルは持ってるね。持ってる、うん、でも仲間も来た。うん、もうこれプラスだ。台座がついてて、ね、早速開けようよ。はい。スタージャー、ミジュマル、ポカブ、エンブオ、ジャローダ、大元気の6体が仲間入りしました。エンブオ、ジャローダ、ジャローダ、お、来た。エンブオ、エンブオさん、おー、エンブオ。今回購入したフィギュアの中で我が家では一番エンブオが人気でした。ん？はい、から開けてる。はい、どうぞ。大元気。ミジュマルからフタチマルまではなんとなく進化ポケモンなんだなって分かりますけど、そこから大元気になるっていうものすごい変わりようですね。お、かわいい、かわいい。これ、はい。はい。ブラックホワイトはやってないんですけども、レジェンズアルセウスの御三家で登場しているということで、我が家では馴染み深いポケモンです。仲良し。もう一個ミジュマルいなかったっけ？ミジュマル見て。ミジュマル、うん、あ、本当だ、大元気と一緒に。はい、ポカ。このポカブから先ほどのエンブオに進化するんですね。ポカブ、チャオブ、エンブオの3段階進化です。スタージャ、どれ？おお、スタージャ、うち初めてだね。この代のポケモンは全然見てないしやってないんで、ブラックホワイトとアニメだったらベストウィッシュか、やりたいし見たいなと思いましたね。最後のこれ、ジャローダ。ジャローダは草単体かな。先ほどのツタージャの最終進化であるジャローダです。品がありますね。はい、というわけで、通常のモンコレを買ったと思ったんですけども、モンコレプラスというね、シリーズでしたね。ちょっと普通のモンコレとは違う、バトルができる、強くなるモンコレっていうことでね、台座がついたやつだったんですけども、これはね、ポケットモンスターベストウィッシュと書かれておりまして、このベストウィッシュっていうのは、ダイヤモンドパールの続編として放送されたアニメの頃ですね。なので、ポケモンでいうとブラックホワイトの発売に合わせて始まったアニメということで、ポカブとか、先ほどね、出てきましたポカブ、スタージャ、ミジュマルっていうような御三家、そこら辺のねフィギュアが今回ね、購入できましたね。この子たちね、台座があったらね、我が家ではちょっと遊びにくいということで、ポカブとエンボーに関しては台座取り外しても自立しているので取りました。で、他のね、このスタージャとかここら辺のフィギュアに関しては台座取っちゃうと多分ね、ことって倒れちゃう、自立しないと思うんで、なのでね、そういったフィギュアはね、この台座つけたままにしておりますね。やっぱモンコレでこう戦わせたりとかね、子供と遊ぶ上では台座ない方がね、遊びやすいんですよね。台座って言ってもこのぐらいのね、レジドラゴぐらいの、このぐらいの台座であれば全然いいんですけど、ちょっとね、でかいですね。これ邪魔くさいですね。通常のモンコレと思ったらね、モンコレプラスというシリーズでしたね。まあ、とはいえね、喜んでくれたし、まあ俺もね、良かったかなという感じですね。我が家のモンコレ相変わらずちょっとずつ増えておりまして、こっちにもね、いろいろあります。はい、当初はね、ここの、一段の中で収まってたんですけどもね、どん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 増えていきまして、大変なことになっておりますね。
で、その横には、まあ、いろいろなフィギュアがあったりとかしますね。まあ、ポケモン部屋っていう風にして、ポケモングッズだけをね、置く部屋っていう風に最初思ってたんですけども、まあ、いろいろと、生き物関連のものとかも、最近は並べてますね。とかく、ポケモン部屋としてね、今はポケモン、ここの部屋の一角だけを、に物を置いてるんですけど、いろいろと、もっともっとおもちゃあるんで、ちゃんと並べたいなと思うんで、棚を増やすなりして、ポケモン棚じゃなくて、ポケモン部屋に、していきたいなと思いますんでね、完成したら、その様子も動画にしますので、よろしければご覧ください。そんな感じで、今回の動画はこれで終わりです。最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ。